憎しみ合う者たちがいた。ムクロは野に朽ち、御霊は血に染み、絆は刃に分かたれた。闇についえし真心が泣く。愛する者よ、死に候えと。玄之助様が唾隠れに？ゆうべ伊賀より使いがあった。数日おげん殿の屋敷にとどまられるそうじゃ。お供はどなたが？丈助がついておる。おぼろ殿との仰せのはずが、どこで行きようたのか。今頃伊賀の女子どもはさぞや迷惑しておりまする。うん、私もお供しとうございました。つばがくれはまだ踏み入ったことがありませんゆえ。そのうち機会もあろう。つまらぬ。こたびの忍法ご上覧のせいでお恋は暇を持て余しております。兄様たちはお屋敷に詰められたまま、茶飲み友達の地主殿まで駿府へ立たれ。ちょっと待て、いつから地主殿はお前の茶飲み友達になったんだ？行部殿と獅子狩りに出かける約束も。それなら行部も楽しみにしておったが、何しろ今我らは壇上様の留守を預かる身。もうしばらく辛抱せ。じゃあその時は兄様も一緒に。わしはごめんこうむる。獅子狩りなどのんびりイワナでも釣っておる方がよいわ。そう言わずに、ぜひお取り役を。イノシシの餌にしようというのか。兄をなんじゃと思うておる。そうじゃおこい、一つ頼まれてくれぬか。正気の沙汰とは思えませぬ。伊賀の娘と祝言などと。控えよ、かげろう。いつまで言うておる。玄之助様のお決めになられたことじゃ。対局に立ち、
あくまで我らの行く末を思えばこその。物分かりが良いのう、兵馬。もっとも、己を里さんとしておるように聞こえぬこともないがの。いかにも。されどそれも今は半分じゃ。やはり源之助様は器が違うと、正直惚れ直してもおる。馬鹿げておりまする。誰も望まぬ和睦のために、過ぎてもおらぬ女子と。祝言を待たずして仰せを重ねるのも、おぼろとやらをよりその気にさせんがため。甲賀一党が大事であれば、つば隠れ頭目の孫娘など、いっそ人思いに。かげろう。それにしても、源之助様の御身が気にかかる。天津さえ、十兵衛の占いが京都出て、壇上様と将軍の身が案じられるこの時に。俺が以外様子を見に行ってもよいぞ。それなら、今しがた、お恋をやった。手回しがよいな。なるほど。女であれば伊賀者も少しは気を許そう。うん。源之助様も相手がお恋では見とがめたところで、そうしかれまい。そういうことでござる。ではその帰りを。足音じゃ。忍びの足だ。北から来る。街道からか。壇上様たちでは。いや、頭数が合わぬ。五人。うち一人は女。足取りに狂気がある。甲賀者ではない。丈助の姿が見えぬようじゃが。はい。実は、夜が明けるまで、何度も私の部屋へ参られましてございます。なんと。それで、明け着の、もしや。めっそうもございません。ただ困り果てましたゆえ、いささかきつい物言いを。一体何を言ったのです。その太った殿方は好みでないと。まあ。すると思いのほか旬とされてしまわれて。ひどい。源之助様。いや、そういうことははっきり申してやるのが本人のためじゃ。そうでございましょうか。もっとほかに言いようが。丈助には良い薬となりましょう。明け絹殿、重ね重ね迷惑をかけ申した。いえ、頭をお上げください。ではおぼろ殿、おげん殿ご自慢の庭を拝見いたしましょう。はい。明け絹。はい。天然たちはまだ戻らないのですか。ええ、まだ戻られませぬが。一体どこへ行ったのでしょう。久しぶりじゃ、よう育ったの。小四郎。はい。甲賀一党、根絶やしにしてくれる。Thank you.
静かすぎませぬか。案ずるな蛍火、我らは甲賀玄之助の使者ではないか。なるほどな。ことによっては忍列将に名のある者を伊賀へおびき出すという手もあるの。参るぞ。この霧は好都合じゃ。晴れのうちに残りの十人衆を打ち倒して回るとしようかい。不意打ちと言うて油断はするな。風町将軍一人でさえお主たちをあれほど手こずらせたのだ。どうした小四郎。人の気配が。マネじゃろうさい。こなくそうろなんじゃどうした。土兵衛がしゃべりおった。万事谷の兵には耳があるぞと抜かしおった。兵が出会え癖者じゃ。万事谷に癖者が入りよった。待て、思い違いをするな。我々は使いの者じゃ。甲賀玄之助様のお申し付けにより参った。その手には乗らぬわ。伊賀よりの使いが何故あって北より参る。また三つ子に不審の下りもある。こやつらをひっ捕らえよう。向かったわ。うわっ、これまでじゃ切り寄れ。うわっ、急速の旋風かまいたち、とくと味わえ甲賀者。
と同じ手は食わぬ。返してはならん。命が惜しゅうはないのか。愚問。やめよ。伊賀者よ、何を血迷うたのじゃ。血迷うておるのは甲賀の方じゃ。随分なもてなしをされるの。不審な者は捕らえよと命じたまで、不戦の約定があるゆえ。我らは誤信を図ったまでじゃ。さもなくば今頃は五人揃うてムクロになっておったわ。何故じゃ。甲賀のやり方はよう分かった。この上ウヌラが血迷うて伊賀つば隠れ退去推散などすれば、良いか、その礼は客人へ返すことになると知れ。こやつ。何者じゃ。怪しい奴め。さては伊賀者じゃな。あ、待て。Thank you.
おぼろ殿。はい。すまぬが、甲賀万事谷へ使いをやってはくれまいか。え？丈助が戻っておるかどうか確かめたいのじゃ。思い過ごしであればよいのだが、無礼を許されよ。いいえ、ではすぐに。かたじけない。暗淡たる空が風雲急を告げる。降りしきる雨、切なる祈り、焦がれる胸をかき抱き待ち濡れる女、長き祝宴の呪縛、その狭間にまた一つついえて消える譲れぬ未来。次回、バジリスク甲賀忍法帳、光類連邦。